今回はティモチャンネル番外編で地元山形まで釣りを楽しみに帰省します。早朝東京駅から上越新幹線に乗り新潟まで移動します。新潟まで移動時間は約2時間です。昼だらけの風景がどんどん田んぼになっていくのを眺めながら快適な新幹線の旅を楽しみます。新幹線の特別感は何度乗っても変わらないですね。いやー最高。新潟駅から特急稲穂に乗り換えます。以前に比べて上越新幹線も稲穂も本数が減っていて田舎へのアクセスが悪くなっているのがちょっとショックですね。稲穂はまさかの4両編成、とても混んでいます。のどかな車窓風景を眺めながらさらに2時間ほどで山形県庄内地方鶴岡駅に到着です。おはようございます。ティモチャンネルです。今回は地元山形の自然を楽しみたいと思います。連日37度予想の猛暑日なんですけれども、川で涼んでキンキンに冷えたハイボールとビールで乾杯しますので、ぜひ動画最後までご視聴お願いいたします。グッドボタン、チャンネル登録、コメントをいただけたら嬉しいです。はい、じゃあ第一のポイント着きましたんで、ちょっと降りていきます。やべえ岩が。流れは結構速めで、すごい綺麗。ここはイワナのポイントだそうです。地元の釣り店の方がいるには。仕掛け作りましたので流していきます。じゃあ重り追加したのでもう一回流してみます。流れの芯よりも少し横の方で少し深場を狙って今入れてるんですけども、当たりはないんですね。上の落ち込み入れています。流れの先の方に流します。次のポイントに移動します。すみません。はい。チャーシュー麺ください。チャーシュー麺ありがとうございます。ありがとうございます。
ただきます。あ、うまっ。優しいねこれ。うん。うまい。稲倉食堂さんのチャーシュー麺、最初に想像していたものと違ってつゆがとても黒くパンチがあるような、そういうビジュアルで、まずそれに衝撃を受けたんですが、食べてみると想像とちょっと違って、ガツンと醤油とか魚介の旨味が来た後に昆布の甘みが押し寄せてくる、そんな不思議なスープです。香りはすごい醤油のガツンとくる香りなんですけど、食べるとなんかしら甘いんですよ。昆布が強くて、初めて食べたら麺めちゃくちゃうまいです。麺はワシワシ系の細麺で、よくつゆと絡んで美味しいです。チャーシューがちょっとシャキシャキした、なんか昔ながらの中華そばっていう感じで、これもまたうまい。全体的にバランスの取れた一杯でした。Cero no ya en Cero. Piso tiramos no.じゃあ次のポイントを着きました。そこのいる、今日はいつものエリアタックルでルアーはベルベットアーツフォルテでバッチリ釣りたいと思ってきました。ちょっとさっきライズがあったあたりで投げてみたいと思います。魚いないんない。お、今かかりました。多分マスっすね。お、釣れたお、マス、ニジマスっぽい。お、フォルテ 2.1g のからしれ。おお、しかも川の流れが相まって結構引く気がします。サイズは多分25センチくらいのちょうど食べ頃サイズ。
中が行きましょう。続けてホルテ 2.1 のからし。お、でかいでかいでかいこれいいサイズだね。確実にさっきのやつよりはいいサイズっすね。もしかしたら40、50近いかも。今日使ってるタックルはコマヤのタイプ4っていう、いつも使ってるやつにも張りがあって大物とかにも対応してる。あとはラインも今日4ポンドの太めのやつを巻いてきたので、変なことをしなければ多分大丈夫です。こんなん絶対入んねえわ。いや、無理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 。いやー、ネットインしたんですけど、ちょっとサイズ測れなかったですけど、60はありましたね、確実に。だからチェンジします。こちら。前回このカラーのコルテで小菅さんでいただきますが釣れたので、結構信頼してるカラーなんですが 0.9g なくしてしまいまして、デイジーでも同じカラーがあるのでちょっと投げてみました。来た。しかもまたでかい。おお、結構強烈。さっきのほどじゃないかもしれないですけど、結構いいサイズだと思います。おお、いい切れな、きれいきれい。超いいサイズ。30センチくらいですかね。
いやー、釣ってしまいました。多分60センチぐらいのマス、ね、やっぱ激平さから釣ってて楽しい。本当はね、もっとでかいネット持ってくればよかったですけどね。結構超感も良かったで、大きいのもキープして、今日はこのマスを使って夜バーベキューの食材にしたいと作ろうかなと思うんですけど、なんでその前にソフトクリームで乾杯。うまい。あ、なんぼですかね。はい、1キロ茹で1600円。はい、ありがとうございます。はい。じゃあね、お返しはね。あ、めっちゃうまそう。うまっ。ガラシャメのめちゃくちゃめヤバめなジョブです。すごいっすね。残尿をどうしたっけかな。撮影前にもう喉がカラッカラなんで一杯いただきます。札幌クラシック山に乾杯。うめえ。焚き火料理始めます。今日も一日ありがとうございました。お疲れ様でした。最高のビールで乾杯したいと思います。山形に乾杯。うまい。最高。いや、ほんとサイアンドコーなんでステーキ焼いていきます。今日昼ご飯食べた時に猫ちゃんにも会えましたし、ラッキーキャット買ってきました。これで乾杯しましょう。田舎の星空に乾杯。うまっ。うまい。最高。
サヒスーパードライと山形代表トマトジュースでレッドアイ作ります。じゃあいただきます。めっちゃうめえこれ。うまっ。久しぶりに焚き火したんですけど、紅葉樹のトロピカン半端ないっすねこれ。ミディアム。いただきます。うめえ。本当に美味しい。やっぱこの年齢になると赤身肉最高うまい。うまかった。マスのホイル焼き作っていきます。最近なかなか焚き火料理できてなくて、次焚き火料理した時に飲もうと思ってた山崎、今日持ってきました。これでハイボール作っていきます。いい香り。最高です。酒は正直者ですよ。うめえ。山崎別格。山崎飲んだ時の満足感半端ないですね。うめえ。
そうチンタオビールキンキンです。もううわうまそう。アルコールに乾杯。うめえ。マジ歩ってるね。チンタオ最高。うまそう。いただきます。うまっ。うめえ。うめえ。よいしょ。乾杯。うめえ。うまっ。枝豆のトップオブザトップ、ダラチャ豆なんですけど、もう 3A ファームさんっていうところで今回買ってきました。もう甘みともう枝豆のもうすっごい味の強さ、ちょっと今まで食べたことないくらい美味しい。ぜひ食べていただきたいです。で、最初から茹でてあって塩加減もいい塩梅で販売してくれてるので、もうぜひ買っていただきたいですね。うまい。これうめいよ。とにかくの塩加減めっちゃくちゃ良いで、味が濃い。めちゃくちゃうまい。うめえ。ほんと美味しい。これおげるよこれ。枝豆といったらビールでしょ。ガッサンビールですな。これいただきたいんです。
日もありがとうございました。後半の動画も爆笑でいきますんで、よろしくお願いします。乾杯。うまっ。